何だったっけ、これ鍋の蓋だったっけ、鍋の蓋か鍋の蓋とかかわいそうじゃないいやまあこれっぽいやん確かに、うん、まあモブ中のモブやな。川に来ました。川傘です。川傘なんですけど、テナガエビメインで取って、テナガエビは夜行性なので夜になったらこうやって出てくるんですが、昼間は石の下に隠れてるので、これをめくっていってテナガエビゲットしたいと思います。もうあとはというかまだ何もしてないんですけどもう石をへっぱがしていくだけです。なんか今おったな、人族が。え、見てこれ映るかな、開けたらあかんところ撮ってしもた。見て、ヤマトの前海のこれ赤ちゃん、あ、エビなんだ全部、すごいな、無数におります。で、なおかつここに美味しいカニが、これな、これエビの赤ちゃん、すごいな、うん、めちゃくちゃおるやん、めっちゃおる、めっちゃ跳ねていった。さらにすごいおるやん、エビの赤ちゃん、これ映らんだろうな、うん、これ取れるかな、あー何？水カマキリ。あ、珍しい。これはモブじゃなくて。モブちゃうんじゃん。まあモブやけど食べれない、まあ食べれるんだろうけど。あ、あっち鳥おるわ。飛んでったけど。そう。サギが。あの下ぐらいに、今見つけてくれました。この岩の下にいます。よいしょ。ちょうど日陰と、これ光と影やけん見にくいと思うんやけど、おった。あ、これでかいぞ。お、違う、これ違う、スイッチされと、嘘、うん、あれどこ行った？多分この右足の石の下におると思う。俺今弱いよな。なんかカニとスイッチされとった。そうカニも消えたし。あ、おったわ。これ1個捕まえるのにこんだけ手間取るかい。これ見えますか？これ見えんか。見えるかな。これはそのまま見る、はい、うん、よいしょ。おお、さっきのスイッチした感じや。さっきのとはまた別やが。お、やった、カニも容器おる。やった。とりあえず1個目。これ案外痛い足。あ、でかいな。うん、これ大きい。おお、でかいでかい。おお、こんなんおるんやな。左ハサミしかない。左利きなんやろな。こっぱ。やばい、150キロぐらい投げそう、こいつスピード。基本的に今日ちょっと調子悪いな。気分かな、だいい感じなんやけど。もう全部帽子飛んでいきよう。あ、出てきた。何やこれ、これ、え、でかっ。なんなこれだ、土壌のな、赤ちゃんちゃうか、これ、尻尾見えとよ。土壌ではないんちゃう。いくよ。うん、絶対取れんと、これ。おるカニもおる。これこいつ、あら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 、なんか生き物が渋滞しとる。あー、手長いもおる。あー、手指できた。これこっちが目的やけ。はいはい、あれ、いや、前に捕まえたが逃げそうになっとうやん。なんかいっぱいおるぞ。乗ってきたな。はいはい、お相手いきます。
カニはいいわ。全員ここに逃げていく。あ、出たね、入ったりしてるカニが。え、あ、入っとる。え、これさっき捕まえたやつじゃん。え、2つおるよ。あ、2つあれ、増えとる。よくわからんし。で、ここになんかおる。これ捕まえたい。なんかカニが一個出て違うの入って入ってみたいな。なんかでな、ここに映らんけどなんか見たことない魚がおって。うん。さっきのも変だったけどな。見えるよな、ケンタロウ。ああ、ほんまや。行くよ。まだ。ああ、そこくぐられた。そこ行ったな。ああ、ここにおるわ。あ、これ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 。こんなん捕まえてどないするんっていう話だけど、まあ、確かにな、まあ、いじめるようなうん、うん、まあ引き続きテナガエビこれ見つけていきます。2匹ゲット。はい、あのテナガエビ、まあ食べるわけじゃないですけど新鮮なまま置いとくためにこれブクブク持ってきて、ここですぐ死ぬけんな。うん、すぐ死ぬから。これヒゲが見えてます。あれでかいぞ。これテナガエビか。あ、さっきのやつちゃうちゃうな。これなんかザリガニ、ザリガニっぽいな。これでもええや。うん、捕まえとこう。おー、ナイス。なんか、テナガエビというか、こんなんおる。いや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 、何しょ。これ、後で置いてくる。これは、テナガエビじゃないっす。いや、でもエビっぽいんちゃう。エビやけど、何エビだろうな。手のないテナガエビじゃん。手のない手なしエビね。うん、手なしエビ、はい。これも一応置いときます。はい。やっぱりテナガエビじゃ、多分。そうだろ。系統が、うん。でかいな。手がないだけで。うん。お、ナイス。はい。テナガエビです。はい。ちょっとちっちゃいな。ちょっとちっちゃい。おっきいおっきい。楽しい。いや、これ今なんか取れてますけど、あの僕らあそこからずっと。エビ探しながら歩いてきて、だいぶな、100枚ぐらいは石めくった、100枚ぐらいはめくったかな。ちょっとやみかけとったもんな。なんかもう無理やなっていう雰囲気あったもんな。うん、でさっきケンタロウが言いよった、ここめっちゃおるやん。おるな、ここ溜まっとるな。だいたい2分の1ぐらいで石めくったおるもん。あ、こうハサミ見える。あ、こうあの石。ハサミでいい。あ、こうもおるけど、これよりでかいんが、この横におる。ん？どこのこと言う？ちょ、あ、あれ？あれ？カニ、あ、わけわからなくなってきた。あれ？ちょっと、喋るようだんや。ここに、これ映る？あら、あら、これなんか、ゴンズイの赤ちゃん。これを、これ見て。モクズガニやった。あ、ほんまや。これ多いな。うん。んで、エビ太郎が、見たらここおりそうやな。あ、入った。奥、あ、出てきた、出てきた。あれ全部ゼロ。これ。全部ゼロ。ここよ、ここ。どこ？この石。これか。うん。この石ったって。この石ったってよ。うん、これをのけて、ほら、ほら。あれ？これ見える？ハサミ。あ、見える見える。あれ、猫おるか？ちょ待って、ちょ待って。あ、これでっかいハサミやん。嘘。底固めしとくわ。これで石でここ、底塞いで、意味ねえわ。で、こう、あもう、どっちもに逃げられよ。あ、ここにもおる。これにしよう。あー。もう下手くそすぎて翻弄されすぎて。わかるかな、これさっきのやつ。いや、これでかいでよ。ほんまじゃ。どうやってよ。はい、これ作戦 A でいきます。作戦 A まず失敗するだろうな。もうすでに失敗しようもんな。ケツの方にかもえなあかん。どっちも。おいやるな。意外ね。作戦成功。これもでかいやつ。これかっこええな。かっこええ、色もええぞ、うん、どんだけ取る。とりあえずほんだけど、あゆ名人とかがいるっちょったけん、
この分もちょっと構えとっけん、全部で20匹ぐらいは欲しいな。あ、ほな、あとちょっと頑張ろうか。うん。おい、泣きなんか、捕まえ方分かっていいんだな。ちょっとな、ちょっとずつな。相手の動きで、待つ相手は撮影映画という音だな。でも、こんなネーミングせえへんから。そうやな。誰かさんが言ったけど。あれコケ取る。ああ。うわ。取れてないだ。食いたいな。食うもありやな。じゃあこれ多分バーベキューでこれあげて、うん、喜ぶと思うよみんな。な、塩で食ったらめっちゃうまいと思う。絶対うまいと思う。1時間ぐらい、まあ石へっぺがしてた、まあ20匹か25匹ぐらい取れました。まあ筒にはまあ。筒はまあ4、5個なんでそんなにいらないんですけど、まあ取れる分取ります。これ後で見せます。どこにおったん？これはおまけなんて、お病院おるだろ？富田病院の方は聞いたん？あの、ローソンのとこ上がっていって、あかん、元気のハサミあるやつが。うわ、ん、かっこよ。ええわ。かっこええな。かっこええ。これがオス。ハサミあるやつな。うん、で、メンタが？メンタ。これ5万円やな。これハサミじゃん。これ、あ、これハサミじゃん。あ、ほんまじゃ。これ、これ片方ち、あれどっちもちぎれとるわ、これ。あ、これ、これ、ほうか。あ、これハサミやな。これ麺じゃ。麺太やな。あ、ハサミあるわ。あるな。うん、ペロペロしようろ。ほんま全然ちゃうな。足より細いようなハサミ。ああ、なるほど。これで、ちゃうとって、いいんやろ。おらんでだ。なかったら、こうやって。女挟まんと食べるエビ、おるんけ。おるわ。この下の川におるやつ、切り取るか、ハサミ。もう、僕らのエビ、ハサミないで。もうどうやって食べるんですか。これをこうやって食べる。ほら、この足使ってくるん。大きな川行って、テナガエビ取ってきました。楽しかったよな。楽しかった。ただ、手長エビをすくうだけなんですけど、あ、美味しそうやし、大きいやつ見たらテンション上がるし、非常にこっちの川は手長エビいないんで、あの、めちゃくちゃ楽しかったので、これまたあの、行きます。必ず行きます。今年中に。で、これが今日取った手長エビの釣果です。ちょっとブクブク外します。ほら、死んでるやつも1個おるんやから、あと全員来てます。1,2,3,4,5,6,7,8,9 数えれねえ。でも25とかやと思う。あ、ほんまなんかね。うん、十分よな、うん、結構短時間でよく取れてた。うん、もう最初は全然川の流れあるところを探してていなかったんですけど、ちょっとしたほんまに、10平米ぐらいかなの水たまりを石のけたらもうそこにバババババっておって、多分器用な人だったらもっと取れるんだと思うんですけど、まあこれをうなぎ筒に入れて仕掛けていきます。で、僕らのホームポイントに2個、ちょっとした下流に1個で、さらにアユプロの家の近くに2本、計5本仕掛けます。エビ入れていきます。あ、ええやつやん、いいね。これでもちょっとかわいそうやな、ストレス溜まるようなエビが。餌やけん。半分ずぶ濡れ。センターマンみたいになってる。
2個目。あ、ウエットスーツ着るの忘れとった。まあいいか。今さら、うん、ベルトも携帯や持ってない。あ、持ってる。ああ忘れすぎだろ。タバコ携帯。うわそうだろうな普通に入っていったもんな。うん、何もどう、うんだってしゃあない。入れます。もうボケてくる。2個目。あの石の横はどうですか、奥側。まあ無理よ、これ入らんわ。あ、これもでかいな。大きいだよ。あ、これもでかいな。大きいだから。これでかいだろ。前ほらけど、これよりちょっとでかいぐらいなんがあと2匹おったけんな。うまそうだな。うん。あ、ええとこかけよんで。ここ良さそう。また店に行きます。極太のうなぎを。入らへんの。あのエビはバーベキューしてる家族がいらっしゃったので、そこで全部食べてもらおうと思います。